駅屋の前を通りながら、あなたといた場所を思い返してみる。雨上がり風の強い日、ずっと一緒にいられるなんて思ってないけど、本当に終わりが来るとも思ってもいなかったんだよ。公園の角の桜の木が綺麗だねってあなたに言いたくなる。ああそうか、もう会えないんだった。
歩き出してまた同じように誰かを好きになるのかな。もう少し